皆さんこんにちは、リュウです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回の一魚一刀の獲物は釣り人の憧れでありスーパーにもよく並ぶ高級魚カンパチを食していきたいと思います。それでは早速やってみましょう。それではまず鱗の方から取っていきましょう。こちらね、カンパチだけじゃなくてね、ワラサやブリ、あとヒラマサなんかのね、青魚って言われてる魚はですね、非常に鱗が細かいですので、このようなね、金だわしやスチールだわしなどを使ってね、鱗を取ることをおすすめします。で、本来ならばね、水を流しながらやると鱗が飛びづらくてね、いいと思いますので、水流しながらやってみてください。それでは早速やってみましょう。こちらヒレのそばね、毎回言いますけれども、ヒレのそばはね、鱗残りやすいのでね、慎重に丁寧にやってみてください。反対側も同様の工程で取っていきます。それでは鱗の方取り終わりましたので、次に内臓の方を取っていきましょう。まずはね、こちらヒレの方から取って内臓の方取っていきます。こちらの魚はね、活締めといってですね、生きた状態でここを締めるためにね、首の方を落としてしまっているのでね、ちょっと内臓の方を取りづらくはなっておりますけれどもね、普通の魚と変わらない方法で内臓の方を取っていきます。まずはね、エラの方から取っていきましょう。ですね、この付け根、切っていきます。次にこちらのね、エラの方を外していきます。ね、中骨挟んで M の形でね、取るとこちら外れますね。こちらでエラーは外れてます。で、エラーに沿ってぐるっとね、包丁の方回して、次にこちらね、お尻までお腹を切っていきます。で、こちらね、内臓と、エラーをね、仕切るこちらの膜ね、ここ切っちゃいますね。こちら両側ありますんで、こちらも切っていきます。じゃあまずね、エラの方外れますね。で、このまま今日はね、内臓も一緒に取っちゃいましょう。という形ですね、エラと内臓ついたままね、取り外すことができます。次にね、こちらね、ここに血合いがありますからね、これ包丁でこういうふうにね、線を引いて、このような小さめのスプーンでね、こういうふうに血合いに沿ってスプーンを描いてやると簡単に血合いがね、取ることができますからね、ぜひやってみてください。これで一度水洗いしていきましょう。それでは内臓の方を取り終わりましたので、次に3枚におろしていきたいと思います。で、こちら先ほども言ったんですけれども、締める段階でね、こちら首落としてある魚でしたのでね、内臓を取ると自動的に頭の方を取れちゃいます。なので今日は鎌がついた状態で3枚におろしていって、3枚におろし終わってから鎌の方を外していきます。カンパチも他の魚同様ね、腹正々腹の順でね、おろしていきます。まずはこちら、お腹からね、お腹側から包丁を入れていきましょう。まずは包丁の入る道筋を作ってから、中骨までしっかりと包丁を入れていきます。次に背側になりますね。まずは包丁の入る道筋を作ってから、中骨までね、しっかり包丁を入れてあげてください。次に包丁を貫通させて、中骨に沿ってね、中骨の上を滑らすように包丁を入れていきます。次に下身の方を取っていきましょう。下身を取る際はまずは背側からね、包丁を入れていきます。まずは包丁の入る道筋をね、作っていきます。
次にね、中骨に沿って骨の中心までしっかりとね、包丁入れていきましょう。次にこちらもね、お腹側もまず包丁の入る道筋を作ってから中骨に沿って中心までね、しっかりと包丁入れていきましょう。次に包丁を貫通させて中骨の上をね、滑らせるように包丁を入れていきます。こちらで3枚に下ろし終わりました。それでは3枚に下ろし終わりましたので、次にですね、半身は切り身、半身は刺身に加工していきましょう。まずは切り身の方から切っていきます。まあ、切り身を切る際はね、このような形でお魚屋さんで売られてる切り身にね、切っていきましょう。それで切り身に切り終わりました。はい、それではね、こちらの半身側をね、お刺身に加工していきましょう。まずは柵取りして皮を引いていきます。まずこちらはね、釜の方、こちらね、ついてますんでね、釜から外していきましょう。それでね、釜外せます。次にこちらをね、腹骨、こちらをね、取っていきましょう。腹骨を取る際はいつも言うように腹骨に沿って包丁を入れて腹骨をすくい上げるように外していきましょう。まずは腹骨に沿って包丁を入れて、ここから腹骨をすくい上げるように、ね、取っていきましょうね。で、落とします。次にね、こちら相立ちしていきます。こちらが腹節、こちらが背節、この真ん中にあるのが血合い骨ですね。こちらの血合い骨外していきましょう。こちらが腹節です。こちらが血合い骨になります。はい、それでは次にね、皮の方を引いていきましょう。これが腹側になります。こちらが背側になります。それではお刺身の方を作っていきましょう。
ちらに飾り付けの方をしていきます。こちらまずね、お刺身をね切る前に作っといたいろんな飾り物ですね。こちらキュウリの飾り、こちらね、のっけていきますね。ではこちらに扇状のキュウリのっけていきます。でアクセントで作ったね、こちらのレモンね、こちらでカンパチのお刺身が完成となります。